よしでございます、3回目ですね、今回は新型のグランドプロヒアの10トンのダンプで10トンのダンプでございますね。さすがに、まあ新車はやっぱり乗りやすいなというイメージではありますけど、まあね、個人的には僕はの前にも言いましたように UD が一番やっぱり乗りやすいですね。なんでかというとこのハンドルの位置がやっぱちょっと若干違うんですね。このハンドルの位置ですね、従来はここにありました。ハンドルのこの握るグリップですねがここに本来はあるべきやったんですけど、今この車はここになってしまったもんで、ここだとちょっと指が短いのもあるんですけど握れないんですよね、下まで。でこうちょっとなんかね、こういう向きで握るんじゃなくてこういう向きになってますから、がなんか違和感があるというか、これで運転するというか、だからねえ、やっぱりこの向き4時8時というこの位置が一番運転しやすいかなと思うんですけど、であとはこれ僕この状態なんですね、足で。これ身長83あるんですよ。これ前だこんだけ浮くんですよ。クラッチ出れねえ、踏まな、足長い人じゃないと、なんか、っていう感じなんですけど、で、なかなかね、やっぱりちょっと、僕でもちょっと座席を、なんかちょっと前にやるぐらいにしないと、うまくなんか、つなぎにくいというかね、ギアが入りにくいっていう位置になっとるんで、なかなかちょっとこのグランドプロヒアはさすがに空間が広いで、広いイメージが印象がありますね。あとはまあギアもやっぱ新車だからかな、すんなり入る。でクッションは座席自体のそのシートのクッション、シート座椅子のシートですか、座椅子の生地が何っていうのかな、これね、クッションはものすごいスポンジが入っとるから、スポンジがすごく柔らかいイメージがあって、でなかなかこの長時間運転するのに疲れにくいっていうイメージあるんですけど、ね、どこかが悪いんか分かんないんですけど、なんか、腰がね、これは長時間乗ると、ちょっと腰が痛くなるような、なんかイメージがあるんですけどね。なんか従来のなんか違う。腰が辛い人にこれ深く腰かけて乗るっていうのが結構きついかもしれないですね。なんでかっていうと座席このものすごい大きくなってるんですよ。従来の、グランドプロヒア1個前ですね、とそのもう1個前のやつもそうなんですけど、この新型になった新型の顔になった平成15年までのね、なんていうのかっこいいモデルっていうかプロフィアですね、普通のグランドプロフィアなんて普通のプロフィアの座席と比べたら、この新型の今の新型じゃなくてその次にプロフィアの次に出てきた、座席と今のこの新型のグランドプロフィアの今の現行モデルの座席と比べたら若干違うんですよね。奥行きが深いというか、奥に
腰掛けないと、背もたれにもたれられないっていう状態で、これどこだったかな、フランス、イタリアのスカニアをモデルにして作られた車なので、座壁もものすごく大きくなってます。で、ベッドも、その分小さくなるかなというイメージがあるんですけど、ベッドに関してもものすごく広く作られてます。あと、まあ、景色に関しては、まあ、景色はほとんど変わりません。1個前のグランドプロヒアとは。あとはハンドルの位置がね、ちょっと変速になってますけど、だからトータルを考えると座席の乗り心地は、クッション性は今の現行モデルがいいですけど、ハンドルの位置とかトータルバランス的に考えたら、僕はまだ1個前のグランドプロルヒアの方が乗りやすいですね。あと、まあ、パネルも、まあ、パネルに関してはやっぱり新型になれば新型になるほど見やすいですね。これも見やすいです。あとは、ハンドル、こうタイヤの切れとか、今直進でしか走ってないですけど、タイヤの切れというものは、なんか吸い付くような感じで、やっぱ新しいでかな、わかんないんですけど、その辺は。従来とはちょっとなんか、前回というか、1個前のグランドプロヒアと比べると、なんかハンドルの切る角度がものすごい切れるというか、余計というか、小回りが効くというか、なんか前回のそのグランドプロヒアよりはすごく小回りが効くというイメージがありますね。で、加速発進するときにサードで発進するんですけど、で、やっぱりちょっとハンクラというか、アクセル多めに踏んで走らんと、ダメだなという印象がありますね。うまくつながんとすぐエストするっていうイメージがあります。で、ブレーキもものすごいなんか効きがいいし、ものすごいちょっと踏んだだけでもうブレーキがかかるというか、そういうイメージがあります。あとは、まあ、夜は走ってないんで分かんないんですけど、昼間はまあこんな感じなんですかね。まあクッション、アブソーバーとかのクッションはそこまで硬くないんで、アブソーバーとかのクッションに関しては UD はちょっと硬いかなっていうイメージがあるんですけど、ギアも硬いかな。ギア比っていうか、ギア入れる入れないってやつは、今のところギガの方が硬いイメージがあります。あとはまあ、まあまあ普通にいいのかな。室内はこんな感じですね。見えますかね、ラジオがあって、これサイドブレーキですね。あとベッド、こんな